シェイドライフだけじゃない、世界で活躍するキルギスの MMA ファイター参戦。1人目はムフトベク・オロルバイ。 MMA 戦績15勝2敗。現在27歳の彼はウェルター級で戦う UFC ファイターであり、去年6月に行われた UFC アゼルバイジャン大会では元ライジンファイターのトフィック・ムサエフと対戦し1ラウンドフィニッシュしています。2人目はムルタザリマゴメドフ。 MMA 戦績10勝無敗全フィニッシュ。現在26歳の彼はアマチュア時代から通算17連勝中であり、去年9月に行われたダナ・ホワイトコンテンダーシリーズでは同じく無敗の相手をわずか97秒でフィニッシュし UFC との契約を果たしました。3人目はアクバル・アブドゥライフ。 MMA 戦績13勝無敗全フィニッシュ。ムエタイとレスリングをバックボーンに持ちワンチャンピオンシップで戦う彼は去年1月にフェザー級タイトルマッチに臨み、体重超過によりノンタイトル戦となったものの王者タンカイに5ラウンド TKO 勝利。現在28歳の彼はシェイドライフらと並び非 UFC フェザー級最強の一人と言われています。